働く車を見に行こう。どんな車が見れるんだろう。今日は工事現場で働く車。以上。やったー。最初はこの車です。ショベルカーだ。僕見たことあるよ。長いアームと大きなショベルで地面を掘り起こすことができるです。とっても力持ち。これなら一度にたくさんの石や土が運べるね。次も石や土を運ぶホイールローダーです。車の前についてるショベルを使っていろんなものを運ぶんだね。その通りです。タイヤがついてるからショベルカーよりスイスイ移動できるね。こうやって他の車に物を積むことができるです。この大きな車は何だろう。ダンプカーです。掘り起こした石や土を別の場所に運んでくれる車です。これだけ大きいと一度にたくさんの量を運べるね。工事現場に合わせていろんなサイズのダンプカーがあるです。このダンプカーはさっきのよりは小さいね。でもでもタイヤが6個もついてるよ。タイヤが多いから険しい道でもぐんぐん進めるダンプカーなんです。あ、もっと小さなダンプカーだ。これはクローラーで動くくるくるダンプです。タイヤじゃないからデコボコした道でもへっちゃらなんだよね。その通りです。狭いところでも速く動けるダンプカーなんです。この車は何だろう。この車はみんなの生活に欠かせないあるものを作ってる車です。なんだろう。あ、もしかして道路じゃない。正解です。この車はアスファルトフィニッシャーって言ってアスファルトを道路の上に敷き詰める車です。あ、違う車が出てきたよ。これは振動ローラーです。アスファルトを敷き詰めた後に大活躍する車です。わかった。このローラーを使って道路を平らにしてるんだね。その通りです。鉄のローラーを細かく揺らして道路を硬くしてるです。この車は振動ローラーと似てるけど少し違うね。これはタイヤローラーです。道路をさらに滑らかにしてくれる車です。道路を作るためにいろんな車が頑張っているんだね。最後は工事現場でもひときわ大きなクレーン車です。高いところから長い紐を垂らして重いものを持ち上げることができるんだよね。首が長くてキリンさんみたい。このクレーン車はクローラーで動くからデコボコ道や泥道でも大活躍できるです。とっても頼りになる車なんだね。今日はここまでです。街の中で工事現場を見かけたら今日見た車があるかチェックしてみてほしいです。よし、たくさん見つけるぞ。チャンネル登録よろしくね。最新のグッズやニュースは